電源を押していただいて、なんだかよくわからない画面になっている人は、この辺にあの家のマークのボタンがあると思うんですよ。家のマークのボタン。どっかにあると思います。この左隅の方に。その家のマークのボタン一回押すと、絶対にこの画面になりますので。で、ここの操作説明をする前に、iPhone の動きをなぞったらめちゃめちゃいい動きするじゃないですか。あれなんでかって言ったら、静電式の液晶を使ってるんですね。静電式。人間の体に通る静電気を使って操作する。つまり、指でこう触れただけで動く。わかりやすく言うと、ノートパソコンのこの辺です。トラックパッドのあたり。あそこはなぜで動くじゃないですか。逆に言うと、押し込んでも動かないです。対して、HTC のタッチダイヤモンド、タッチプロ。これは感圧式。つまり、圧力で物事を感じる液晶なんですね。ということで、ここら辺、片手で僕のように持っていただいて、グッと押し込んでください。液晶壊れません。押し込まれることが前提の液晶なので、グッと親指あたりで、女性の方、爪とか使っていただいて、グッと押し込んでいただいて、右に左になぞっていただくと、いい動きがすると思います。で、別にこの圧力の話と静電気の話って、どっちがいい悪いじゃないんですよ。もちろんいいところ悪いところ両方ありますが、そうですね、例えば iPhone 持ってる人もいらっしゃるので、あえて話しちゃうと、文字入力するときって、当然、静電気だと、親指の腹しか使えないんですよね。女性の方、爪長い人もいると思います。当然、男性の方もいらっしゃる。文字入力するときに、爪だと打てないんですよ。まあ、iPhone 入れてますけど、後でちゃんと伏せ字にしといてもらえば、爪でいいです。ところが、タッチダイヤモンドは、圧力、つまり爪の先でも反応する。極端な話、ボールペンの先が出てない状態でつついたって反応するので、文字入力がめちゃめちゃやりやすいんですね。iPhone 使っててイラついたのは、予測変換画面に出るじゃないですか。予測変換画面に出た時に押したら違う予測を押すんですよ。あれがまたイラつく。もう向こうの方でうなずいてらっしゃるヒゲのお兄さんもね、いらっしゃいますけれども、実際そうです。指が大きい。僕みたいにね、ちょっとメタボってる人間は辛いです、やっぱりあれは。ただ、これは圧力式なので、もう一個例話しちゃおうかな。これから寒くなりますよね。手袋する人もいると思います。手袋したら iPhone 動かないですよ。手袋したまんまだと静電気が通らないということ、当然いっぱいありますので、そのあたりはこれは解決してるんですよ。伊達に10年こういう携帯作ってません。文字入力しようと思ったらちょっと圧力でやった方がやりやすい。それを思い出していただいて、こうググッと押し込みながら操作をしていただければ、だいぶイメージ通りに動くんじゃないかなと思われます。で、プラスですね、今日はインターネットできる機会が少ないとごめんなさい、聞いておりますので、写真のところ絶対見てみてください。写真のところは先ほど映像でこうやって写真出ますよというふうにやりましたが、ちょっとね遠くて見えなくて恐縮なんですけれども、こういうふうに画面に写真が出ます。で、さっきこの辺、お姉さん iPhone で拡大するときってどうやりましたっけ。こうですよね、こうですよね。それって電車の中で多分片手できついですね。ダブルタップもいけますよね。バーってやってほしかったんですけどね。まあいいや、何が言いたかったかというと、タッチダイヤモンドで写真を拡大するときは、拡大したいところを丸書いちゃってください。これ絶対手元の電話機でやってみてください。拡大したいところを、まあ、右手の親指なり、まあ、こう持つ人はこう、おっとおーという声が出てきましたね。これはありがたいお話です。こういう感じで片手で右手で丸、要はその丸を書いたところを狙って拡大していきますので、小さくするときはどうしたらいいですか。逆の丸を書いてください。ありがとうございます。